まずい。これはまずいことに。おお旅人、これ凡人を助けるため風神が使わしたし。うわ、なんかムカムカするぜ。実は騎士団の奴らの耳には入れられない話でな。だからここじゃちょっと。そうだな、騎士団横の庭あたりがいいだろう。なんか怪しいな。走るより飛ぶ方が早いよ。この辺なら大丈夫だろう。早く教えろよ。何から話すか。そうだな、俺個人の過去に関わることだから。カゴ安心しろ、オイラの口は固いぞ。実は俺の。へえ。いやいや、反応薄くないか。ほら見ろ、この眼帯は海賊である祖父の遺伝。旅人、そん母親のくせ毛が子供に遺伝するのと同じ理屈さ。昨日祖父が残した手記を読んでいて偶然見つけたんだ。お宝？手記によるとお宝の隠し場所は失われたアルカディア遺跡っつうところらしい。お宝？けどな、遺跡の所在については未だ手がかりがないんだ。お宝？ガイア、それはどんなお宝だ？ふふん、金目のものなど三流のお宝さ。祖父の宝は剣だ。手にするだけで無敵の力を得られる真剣らしいぜ。もともとは天空の島にいる神がうっかり海に落としたもんでな。その剣を手にした瞬間、雷鳴は轟き、真剣の力で祖父は8つの頭を持つ海蛇や銀。しかしあまりにも強大であったため、争いを避けるため祖父は真剣を隠したんだ。世界は未知に満ち溢れているからこそ面白い。うわー、すごい、すごすぎる。だが近頃ある宝刀団の動きが活発でな、そのアルカディア遺跡も奴らに見つかっちまうんじゃないかって心配。そりゃダメだ、悪い奴らに取られるぐらいならとにかく安心しろ。オイラと旅人が力を貸すぞ。ほう、助かるぜ。なあ、どうだ、ワクワクしないか。とりあえず冒険者協会へ行って情報を集めようぜ。遺跡のことなら冒険者たちの方が詳しいだろう。おっと、そんなくだらないことのために来たんじゃないぞ。天空の島から落ちてきた8つの頭を持つサキバスや超すっごい真剣を探してるんだ。平気平気、お宝の隠し場所さえ言わなきゃ。だ、それでサイリスさん、失われたアルカディア遺跡って。アルカディア遺跡でも情報提供ありがとうさん。ん？情報提供。めぼしい手がかりを見つけられなかったな。さすがは真剣の隠し場所だ。とりあえずもう一度ガイアに会いに行こう。この方が早いよ。戻ってきたか。何かわかったか。はあ、冒険者協会で聞き込みはしたけど。いや、手に入れがたいものほど
手にした時喜びを感じられるものだろう。そこでだ、俺の方でちょっとした情報を仕入れてきてやった。知り合いに頼んで裏の情報屋に行ってもらってね。本当か？そう慌てるな。情報屋にもルールがあってな。待ち合わせ場所はささやきの森だ。そうと分かれば早速向かおうぜ。その通り、俺も一応騎士だからな。助かる、頼んだぜ。もちろん情報量についてはこちらが持つから安心しろ。へへ、任せろ。旅人？それじゃあちょうどどうお礼をしたらいいか考えてたの。情報屋は人脈を重んじるからね。もちろん君は命の恩人だもの。やったー。あ、でも結局得するのはガイアじゃないか。それじゃあよく聞いてね。湖の城に六本腕の巨人が3体いる。ね、それだけ？この情報が記されている紙にはこんな絵も書いてあったわ。これは宝の地図か？はあ、苦労して手がかりを手に。でもこんなもん旅人にかかれば大したことないよな。ま、解けなかったらガイアに聞いてみよう。この紙はあなたたちにあげる。ひひ、ありがとう。湖の城に六本腕の巨人が3体いる。どういう意味だろうな。いや、戻ってきたか。手に入れたはいいけど、湖の城に六本腕の巨人が3体いる。謎解きか。ベタなこった。湖の城はモンドのことで間違いないだろう。てことは巨大なカニがいるかどうかはともかく、カニの足は8本だぞ。おお、さすがだ。風車の羽はちょうど6枚。なあ、言われてみれば。あとは簡単だ。残りの1本が守っているものこそおそらくお宝。オイラでもわかるぜ。うまくいくといいな。行こう。その風車のところまで行ってみようぜ。彼女は彼のことを愛してなどいなかった。今回も絵がついているな。なんだよ、もうダメだ。オイラは疲れた。くるっ、とにかく今回もよろしくな。彼女は彼のことを愛してなどいなかった。何かわかったか？お前らが拾ってきたの
ただの恋愛小説の切れ端じゃないだろ。なんだ、間違って拾ってきてたのか。冗談だよ。もう真面目に考えてくれよガイア。確かにこの謎は前回より難しいようだな。清き泉の情熱、そんな恥じらいのないやつモンドではもう見かけないと思う。まさかお前の趣味か。これは失礼、他人の趣味に口を出すべきじゃなかった。おい、こいつを何だと思ってるんだ。でももしそうなら情熱的なのは泉じゃなく、いい発想だ。それなら清泉町の裏山にある滝のことだな。モンドの清き泉が情熱的な一面を見せてくれているのはあそこだけだろう。滝の心についてはおそらく滝の左側を指すはずだ。最後の寂しさに震える時は神の目が操る氷元素と何か関係が。氷元素を扱える仲間を連れてった方がいいぞ。大したことじゃないさ。セピロス騎士団の一員として謎の一つや二つくらい解けなき。じゃあオイラたちは清泉町に行ってみるよ。ん？あ、違った。断罪の名において。またか。この宝の地図、ずいぶんと雑だな。海賊らしいといえばらしいけど。それじゃあ、はわっ、すぐに行かないとな。例えばガイアが、オイラはただその噂の剣をこの手に、でいよいよ一目見れればいいんだ。天下無敵とか遊んで暮らしたいとか考えてないんだからな。おしゃべりはお宝を見つけた後にしよう。アルカディアのお宝探しの旅へ出発。アルカディア遺跡ってここだよな。なんていうか、わかったぞ。普通だからこそ誰も気づかなかったんだ。深いぜガイアのじいちゃん。ネズミだろ。ビクビクすんなって。さっさと行こう。足元に気をつけて。ふっはっは。たっふっ。戻れ。姿を見せよオズ。足元に気をつけて。
よ、オズ。必要はない。あとはこちらに任せてもらおう。お、勘がいい。イザードだ。砲塔団を代表して礼を言う。そんな、おかしい。オイラたちこっそり動いてたのに。ふん。でもオイラは諦めないぜ。見くびってもらっては困るよ。俺の号令一つで外で待機している仲間が入ってくる手はずになってる。俺と違って話が通じない奴らでね。お楽しみのところ申し訳ないが、仲間とやらがここに来ることはないぜ。そいつらとはもうモンドの牢獄内でしか会え。もちろんすぐにお前も再会させてやる。騎士団だと？おお、ガイアだ。ガイア、こいつお前のお宝を狙ってるみたいだぜ。あとちょっとだったというのに。ほう、お宝？悪いがここにお宝なんてないぜ。無駄足ご苦労さん。え？お宝が今、お宝がないってやられた。盗賊ごときに騎士の何たるかを語られてもね。おい、ちょっと待て。おとなしく捕まってたまるか。なんだこれは。わざとじゃないんだ。ち、面倒なことをしてる。おい騎士、なんとかしろ。俺を見殺しにする気か。ああ、それも悪くない提案だな。待った、分かった。ちゃんと罪を認める。認めるから早く助けてくれ。交渉成立。少し残念。断罪の名において。まさか騎士団に助けられるとは。約束はしっかり守ってもらうぜ。ちょ、おい、犯罪者への扱いがひどすぎないか、騎士団。冗談だよ。はっ、ガイア隊長。隊長、この二人も連行しますか。何？必要ない。こいつらが偽情報をばらまいてくれたおかげで楽に砲塔団を捕まえられ。ストップストップ。お宝は嘘だけど、お前だって一瞬独り占めしようと考えてただろう。でないとなんで俺に報告もせず先にここに来たんだ。ルイ
まあまあちょっと待って。今回の件は二人のおかげで助かった。この件は夜を切り裂く勝利への不都合神剣。この黎明の神剣は俺個人が大切にしているコレクションだが。黎明の神剣？そうだ、話のわかるパイモン殿にふさわしい剣だろう。まあ俺がその黎明の神剣？わかってくれるな。お前たちのような優しい友人を持った俺は過保護だ。なあ、うん。今回の件は本当にすまなかった。楽しい一日だったよ。それじゃ俺は帰って奴、今日はここで失礼するぜ。